いいねの数を集める具体的な方法だな。写真やプロフィールを最適化したら、もはやそこら辺の男など敵ではない。おお。あとはいいねを集める戦略だけだ。戦略？ああ、さっきも言ったが、マッチングアプリを攻略するときに大事なのはいいねの数だ。100以上のいいねをもらっている女性と会いたいのなら、自分も100以上のいいねをもらっておくべきなのだ。それは分かったんですけど、本当にうまくいきますかね？ああ、大丈夫だ。マッチングアプリのいいねは2つの方法で貯めることができる。え？ 2 つ？女性からもらうだけじゃないんですか？違う。女性からもらったいいねと、自分からいいねを押して相手から返ってきたいいねだ。ここで重要なのは、自分からいいねを押した後に相手から押し返してもらういいねを集めることなんだ。そこで最初はいいねの数を集めるために、人気のない女性にあえていいねを送っていいねを集めるんだ。なに？最初から好きな女の子にいいねを押しちゃダメなんですか？考えてみろ。1000人以上の男性からいいねを押されている人気の女子にいいねを押したところで、どうせキリがないから見ない。確かに。ということはいいねは返ってこない。だから最初はタイプの女の子にいいねを押さないことだ。マジかよ、苦行すぎるだろ。これを知っているかどうかで差が出る。できれば35歳以上、24時間以内にログインしている女性、写真を登録していない女性にいいねを送ると、相手からもいいねが返ってくる可能性が高いそうだ。なるほど。とりあえずこれで人気のない女性からのいいねを荒稼ぎする。本当に好きな女性にいいねを押すのは、自分も多くのいいねをたくさんもらった後だ。いいねを集めてからアタックの順番なんですね。そうだ。よし、今日の授業は以上だ。分かったことや気づいたことはレポートとしてコメントを提出するように。ありがとうございました。チャンネル登録と高評価もしとくんだぞ。はーい。